とございますという言葉、中国語で言うんですが、こういう言葉でございます。新年快乐、新年快乐、よろしいですか。ちょっとみんなで練習してみたいと思います。いいですか。新年快乐、よろしいですか。せーの、新年快乐。はい、今練習です。はい、それでは、2度目の練習いきます。声をちょっと高らかにお願いしたいと思います。新年快乐、せーの、新年快乐。あー、いい声ですね。素晴らしい。この声は中華街に福をもたらせてくれるような素晴らしい声でございました。新年快乐、これは新年、楽しくおめでとうございます、という言葉でございます。本当に本年はですね、日本では大変な震災がございましたけども、来る年、2012年辰年が皆様にとって、幸多かれ幸せな年になることを、私ども、中華街の、メンバーは、本当に心より、記念しております。また皆様が本当にまた中華街においてですね、いっぱいの感動、いっぱい楽しめるようにまたしていっていただければと、切に思います。そうです。あと、2分ですね。あと今、11時58分、あと、2分